フェザー級2試合、斉藤豊 VS 平本レム、牛久潤太郎 VS 朝倉未来。格闘家がトラッシュトークで訴えとかクソビッチかよ朝倉未来とプレシャスさんが言っております。人が見てる前だったらこんだけ頑張ってるから見てくれよみたいな、そういう精神でやってるじゃないですか。かわいそうだなと思って、なんかみんなの操り人形みたいになってて求められる声が多くて解放してあげたいですけどね。やっぱ斉藤選手、牛久選手、俺っていうのは明らかにトップにいる選手で幻想が崩れる試合になると思いますけどね。自分がステップするために僕が一番敵役だと思われたんですけど、これで斉藤と言ったら面白いんじゃないかなと思って、自分が本当信じてる自分って本当にすごいのかどうか試したいんですよね。でも勝つようなことがあったらもうやらざるを得ないというか、その実力的な問題でそれはやりますよ。見てない平本みたいに割とその時間で欲しいモード。まあでもその層は多いから世間的には踏み台にちょっとされてる感じがあるない？ありますね。はい。踏み台にされてるからこそやってやろうってなるじゃないですか。熱くなるというか。どこが強いのかあんま分かんないですね。俺は普通に2ラウンド以内に KO してる。僕は相手の裏をかくんで、はい。この24歳の若者にね、戦いで伝えられることがあると思うんで、全力で潰しに行きます。平本面、次の相手はなんとライジンの元チャンピオン斉藤豊です。すごいこう自信に満ち溢れてるっていうか。ローキック、そこに左のストレート右、自分の中でこう限界がないというか、なんか今どんな状態であっても必ずそのゴールまでたどり着けるっていう自信があるんですよ。今回もみんなの期待を裏切りたいなと思います。彼は若くて魅力的ですよね。いい意味でも悪い意味でも。勝ちパターンはそうですね、打撃をもらわずに組んで倒して締め落として勝つですね。こかしやり方はいくらでもありますね。それは多分試合始まると分かるかなと思う。宮沢はそんな1ヶ月2ヶ月やったぐらいでは強くならないと僕は思ってるので、負けるなら入り際に全部これで合わされるやつですね。まあ、多分僕が待ってテイクダウンタイミングを待ってでテイクダウンタイミング合わせてくるだろうと思ってると思うんで、向こうだからこそ今回は倒しに行くというか、先の攻撃というか。はいな、俺、はい、左足で構え。反対側の手の形ばっかりですし、形どんな形自分がしてるか。そう。今日は打ってるように見えますけど、右飛び込んでいく山瀬。立ってこいと平本、あくまでもスタンディングを。これはもう終わらせてもいいかな。ダメなんです。それやるとストライカーはやられるんですよ。いや、よく辛抱しました。15分。我慢しましたね。我慢。今回我慢。そう。
はい、ワンツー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 、このぐらいでやんない。それで基本やんない。これ何歩公開しても構わないです。大丈夫です。何歩公開したのか意味がない。そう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 。思い切るで、思い切るで。そう海で立った時に、じゃあ K1 と同じ重心ですかって違うんだよ。でも体で感じるというか、空手とこれ一体化してから逆に脳でスパーリング中考えなくなりました。いかにそれをもう外させるか。前はなんかキックボクシング結構本能的にやってたのが大事で、頭だけじゃなくて MMA 変に知識ばっかついちゃって賢くなっちゃって、頭で使う技術ってとっさの時出ないんですよ。組み合わせの時こうしないとああしないとってなんかいろいろ打撃があってこうなんかごちゃごちゃになってたんですけど、今もう考えずに、それはやっぱずっと練習してたからと思うんです。選択肢が多いとやっぱり相手はそれが巧みなので、その多い選択肢の中で選択と集中です。いかに減らすか。手を切ってなんか気がシンプルになるじゃん。あるか。平本このまま押し切るか、タックルに行った。だから会う前は嫌だったんですよ。すごい評判は良くないからと思ってたのよ。会ってみたら本当にいい子だし、今まで教えた中で一番熱心、ただ単にインプットするだけじゃなくて、先生これどうですかって言って、そうだねっていう会話が一番できる人ですね。私がもう終始一貫してこの20数年追求してきたのは、いかにじゃあバンダレーシーバーを次やったらぶちのめすかっていうことだけだったので、あらゆる格闘技の中で一番強いのが空手なんだと信じてやっていたので。競技のその状況が変わっただけで、何も違う、そこからは自分の空手を、追求して、それを、選手に指導して、ある意味必要不可欠な大恥をかいたと思っているので、あの試合がなければ多分今に至るまでこういう思いでやってませんから。岩崎先生の話聞くとすごい僕の中ですごいなんか聞きたかった。とりあえず僕は自分の打撃を自信持って命名して何が正解なのか分かんないです。とにかくやって試合も挟んだりとかアメリカシューったりとか、とにかく自分は何をこうやっていったらいいんだろうっていわば迷子みたいな感じではあったんですけど、すごい僕はこう先生というか自分をこう指導してくれる人が必要としてたんですよ。だからちょっと前の自分変に組み技の練習こう勝てるかな大丈夫かなっていうのが心のどっか多分どっかであったと思うんですけど、空手の技術が自信持ってなんですか土台ができたから。始まりはみんな打撃で始まるから、もう寝たら立つとタックルは切れってこの2つだけ打撃でもう終えてしまう、とどめを刺してしまうっていう戦いっていうのはこれ私自身の理想でもあったし、多分平本蓮の理想も多分そこなんだろうなと思ってね。多分これを言うといや結局組の展開があるからって日本人選手がいるんですけど、それでもそれを目指していきたりとか、そんなお前らみたいな才能ないわけじゃないから俺はできるっていうその違いはありますね。もう分かりました分かりましたっていう感じで一つ言えるのは前回とは全然違います。で前回は平本蓮空手入門編です。確かに、で今回は平本蓮新格闘術ですから。それは新しいなのか深いなのか、カタカナです。両方だと思います。誠かもしれないです。近い距離で平本を捉え始めたか。こ
のベルトをかけた頂上決戦が始まります。さあリングの中央向き合って両者ボディからネック、しかしまた直後もういいかな、もうやりたくないなみたいな気持ちは、まあ本音はそうですね。疲弊してたのかもしれないですね、もしかしたら。格闘技の練習というか運動もあんまりこう気が向かないというか状況が続きましたよね。やっぱりその誰もろくなっているところ、反応が少し遅れているところっていうのは確実にあると思います。自分もそれで引退してるんで、やっぱ続けるか続けないか迷うところだと思いますね。やっぱり心と体はリンクするんだなっていうのはすごく実感しましたね。そこで出会ったのがラーメンです。はい。マジでうまい。また美味しい本当に。これはうまいわ。これやばいっす。飲める味噌ラーメン。まろやかなんですよね。汁が全部飲める。江戸川区に大島さん、船堀に。あとはサントラさんって江戸川橋ですかね。こちらはもういいですね。あとは荻窪のみそっこフック。ラーメン食って健康っていう感じです今。だから楽しみにしてもらえたら試合は、はい、今回大丈夫です。斉藤選手なんで警部じゃないの？今回は石渡とやらないという。いろいろこう練習のやり方も考えていったり、新しいことにも取り組んだりとか、なんとかこういい感じに、はい、来てるんで、はい、うまくこうできてると思います。今日はしっかり組み技寝技を頑張ります。何個や30あるかな。5回タックル切られた。そしたら6回目どうやって入ろうかなっていうふうに考えますね。これがダメ、あれがダメ、これでいこうかなみたいな。なんかパーでボケてるそうか。体は軽いですね。重い3試合だったじゃん。そうですね。その時も一生懸命やってましたけど。今はもう本当に勝ちたいんで、コンディションもすごくいいんで。今大丈夫ですね。はい。それより勝ちたいっていう。ジャッジから青斉藤、予定勝者斉藤。今まで一番いいかもしれないですね。まあ大体今も試合の体重ぐらいなんで。はい。だからさ、やっぱ休むのダメだまあ試合でダメージを負ってしまうとどうしてもきついですよね。ノーダメージで勝てれば一番いいんですけど、そうもいかない相手ばっかりで。空手のスタイル、はい、あれはどういうふうに評価しますか？距離を支配して自分の攻撃だけが当たるっていう状況を作りたいのかなと。お互いやりたいことが明確というか、はい、ジャッジを味方につけるその試合の泥臭さというか、なんかやっぱ目に見えない何かすごい強いものを持ってると思うので、すごい厄介な試合、タフな試合になるなっていうので、だからこそ KO しないと。試合を見たら結構本当にじゃあこいつ UFC もしかしたら本当にもしかしたらがあるんじゃないかなという試合を見せたいですね。僕は5分3ラウンド決めたことをやりきるだけだと思ってますね。倒した時にどういうふうに動くかっていうのは、映像を見てる限りでは
こういう風に動くんだろうなっていうのはなんとなくイメージはついてますけど、本当にその MMA を知っている方たち以外の人たちにも多分届いているのかなっていうのは思いますよね。だから朝倉選手と1回目やった時にちょっと似てますよね、状況は。平本選手のアンチからものすごく応援されるみたいな、ちょっとこう複雑なところではありますけど、でアンチとかもまあいろいろ言うじゃないですか。まあどうせ勝てないだろう。今回もみんなの期待を裏切りたいなって思います。頼むから負けてくれってやつらをもうバーンって出して「あー!」ってもう会場でさせたいですよ。勝ち上がったっていう、その時には多分きっと僕のファンになってるだろうなって思います。これからは平本蓮の試合です。メイウェザー戦ですよね。路上の伝説が世界の伝説に立ち向かう。ちょっと顔が上がった。大谷のストレート。おっと笑っているメイウェザー。志田に対して反応しています。第2ラウンド効いてる。浴びてしまった。まあでもやってよかったですけどね。ボクシングをあそこまでこう深く練習したことがなかったので、いろんな気づきもあったし、自分のなんか打撃のなんていうのかな、自信につながったというか、総合の選手だったらやっぱあんま負けないんだなっていう。そこの2人戦ってもらってありがとうございます。実にグッバイ。なんかツンデレが多いですよね。試合してほしいのがなんか言い方が悪くなってしまうというか。いろいろ理由あるんですけど、そもそもツイッターってなんか民度低くないですか。ヤフコメみたいな、ヤフーコメントとかも俺バカばっかだなと思って見てて、でこういうのって見るとなんか明らかにその自分にとって悪いなというか、メンタルはいいですよ。とても充実してるし、今格闘技力がすごい高いです。その足を苦し紛れに取りました。ここからパウンドまとめていく、勝負を決めていく、朝倉未来。めっちゃバンバンに試合するとその自分の試合の希少性もなくなるとも思ってて、久々に朝倉未来の試合ってなると盛り上がるし、なんかある程度一個一個の試合を大切にしていきたいですけどね、俺は。なんかこうやらされてる感がないから、今回の試合は本物の格闘技を見せたい気持ちあります。そのブレイキングダウン主催者なんだけど、俺の試合を見てその本当のプロの戦いを見てほしいっていう気持ちはあります。練習は週どれくらいやってるんですか？週6っすね。6？はい。奥まで行こう。大臣出場以来一番練習してますね。昔の自分の映像とかを一旦全部見返して、大臣出場から今までこの頃の朝倉未来はかっこよかったとか全盛期だとか書いてあって、でも試合映像見るとめっちゃよく感じるんですよね。今練習量がやっぱすごい少なかったんだなっていうのを感じます。俺多分天才内の戦いのなんかある程度練習しなくても自分のペースでできちゃうんで、それが今は違うなっていうのが分かる。練習量増えてスタミナの自信がすごい増えたんで、結構 KO 率上がるんじゃないかなって、これからの俺の試合は。今回本当に一番強いっていうのを観客が見て取れるかもっていう、そこの自信がありますね。宿も結構強い選手ではあるから、トップアスリート同士でそういう試合で見せたいなっていう気持ちはあるんで、まあ
試合倒しますけどね。いつかやるかなっていうのは思ってたんですけど、やっと来たなっていう感じで、すごい楽しみですね。はい。そして北田。さあライジンフェザー級のタイトルマッチです。チャンピオンが画面奥です。さあしかし、これはかけてますね。さあまたセットします。これクレベル得意よ。クレベル小池、西久潤太郎を食らう。その時にクレベル選手は ATT に行ったじゃないですか。そこでこう練習をして、で僕と戦ったら向こうは ATT で練習してて、その先に何かあるのかなって、向こうの立場の気持ちにちょっとなってみたかった。自分の強みってなんだろう、そもそもでアメリカ行って強い人間と肌合わせて、でもここは通用するじゃん。で自分が思ってたここはいや意外とそうでもないとか、まんべんなくできるからこそまんべんなくやろうとしてたんですけど、まず自分の強みはここだな、区別ができたんで、じゃあここを生かすためにじゃあここをつなげていこうかって、そういう考え方にはなりました。勝敗を分けるポイント、はい、僕が変わってるんで、そこをぶつけられたら。どんな感じでやります？今日もう普通の自分のなんかこういつも通りの練習やって、で映してほしくないところは映さないようにして。あれスパーの動画ってどれぐらい流す感じですか？ちょろっとですよね。朝倉未来は全部流す。スパーをで僕はこの逆で映さない感じでもう一回言います、はい、朝倉未来は全部僕はちょっと彼とはまたちょっと違うので、アメリカ修行帰ってきて全然なんか攻撃のパターンが変わってて、慣れるまでただやられるっていう日々を過ごしました。俺は確かにあんま見せたくねえな。そうなんですよ。なるほどな。だから見せないからこそ面白いじゃないですか。なんか当日なんか増えてるみたいな引き出しが。彼って体力ないじゃないですか。力の使い方がこう全力だからずっと例えば組むほど体力切れてくれると思うし、俺はテイクダウンディフェンスでそんな力使わないんで、組んでくれれば組んでくれただけ嬉しいし、俺のこのケージのテイクダウンディフェンスは相当強いですよ。本人のジムに学びがあるんで、そこに対する自信があるんじゃないですか。やっぱりディフェンス能力はもちろん高いですね。反応がやっぱいいですね。だからこそ何を使っていけばいいかっていうのもあるんで、なんかやってることが不器用ですよね。どんだけ練習したとしてもやっぱ人間の限界部分があるというか、全部全力でいくと結局限界ってあると思うし、でそういう見方があるのかなっていうのが、はいでも僕は僕なんで、はい、僕のやり方で。今スイッチしました。サウスポースタイルに構えています。スイッチも結構ファンから言われたりするんですけど、彼の打撃レベルだったら正直どっちでもいいです。逆にあっちが選ばざるを得ない構えになると思います。結局サウスポーの比率が高くなるんじゃないかなっていう予想です。蓋を開けてみたらそう思ってたらありがたい。はいはいはい。
が強いのかあんま分かんないですね。やっぱボクシングにだいぶ自信がついたんで、結構近距離が得意になったんですよね。だからまあどんどん詰めてきますよ。俺は普通に2ラウンドより KO する。彼が2ラウンドフィニッシュするっていう KO 宣言出したじゃないですか。だからその意味は分かります。僕は相手の裏をかくんで、はいはい、頑張りました。稼いだらなんかハングリー精神がなくなるっていう人多いけど、全然別物なんで、刺激だったりやっぱいいっすよね。だからね、30で辞めるとか言ってましたけど、すごい今意欲上がってて、もっとやりたいなっていう。僕の選手でタイプが違うじゃないですか。僕はもう格闘技しかもうやってなかったり、それしかプレーがないっていう、だからこそ今回勝負論がすごいあるなっていうのを感じてるんで、僕がやってきたことを、正当化じゃないですけど、なんかその結果で、みんなになんかを伝えたいですね。僕を信じてついてきてくれないですか。僕の今までの生き様じゃない、思いっきりぶつけにいきます。はい、楽しすぎて10年間格闘技やブレイキングのアンチじゃないんだけど、なんか俺もやっぱ本当の格闘技が好きなの。本当の格闘技の方が確実に素晴らしいのは分かってるし、やっぱその舞台に立ってるんで、俺もその違いを見せたいなっていうのは思います、俺の試合で。格闘家がトラッシュトークで訴えとかクソビッチかよ朝倉未来とレシャスさんが言っております。そんな面白かったですか？優しいですね皆さん。僕の本当根本、トラッシュトークの根本はどうやって怒らせるかじゃないですか。だから何言ったらこいつは怒るんだろうっていうのを考えてるんですはい、平本のなんかトラッシュトークって良くない方向行ってるなと思って、なんか本来のその格闘技のトラッシュトークじゃないんですよ。ご飯に行っただとか、その関係ない話とかを話してるじゃないですか。それってなんか格闘技業界的になんか憧れの的にならないなと思ったんですよ。見てたい平本期待、割とそっち確定欲しいモード。でもその層は多いかな、世間的には。やったら面白いんじゃないかっていうふうな見方はありますよね。勝てばありですけどね、僕らがやってるのは MMA なので。でも勝つようなことがあったらもうやらざるを得ないというか、その実力的な問題でそれはやりますよ。やる？もう本当ですか？これはじゃあもう絶対やります。